さあ、これから新幹線に乗ります。どこ行くの？どこ行くの？行ってきます。来た？来いよ。来た？うわー、誰が乗るのこれ？誰が乗るの？行ってきます。たくん乗りました。何に乗ったの？やったー。これから行きますよ。楽しみね。朝早起きしたね。朝早起きしたね。眠たかったね。こうやってもちもちして。これから朝ごはんのパンを食べます。おいしい。新幹線乗ってきたのしたた。楽しかった新幹線。着いたー。どこに着いた？どこに着いた？東京？東京来たのしたた。やったー。したただ。アップブーした。うわー、電車来た。たくんこれに乗ります。山手線。どこに来たの？あー、何かぶってるの？いいねー。しゅうくん。タタパンダちゃん、あー飛ぶ。タタパンダちゃんかわいい。ニーニーが来ました。ウインナー？たくんがお料理してくれています。ウインナーとベーコンと。あ、上手したた。ひっくり返すの上手。すげえなー。料理人したたくん。しゅうくんどうする？新幹線の運転手もあるし、料理人もあるし、何になるかな。遠かったな。遠かったな。ほらできた。和室と洋室と、そしてデッキもあります。お庭もあります。お菓子食べるよ、しゅうくん。